あのはいこんにちは。あの何これ本当にでもあれなんですよね、あのレスリングやられてるんですよね。やってるやってる。アウトサイダーですね。アウトサイダー、あの超喧嘩プロレスのアウトサイダーですよ、ね、そうそうそう。あ詳しいね。いやいや詳しいね。あじゃあもう俺のキャラも俺のキャラ分かってる感じ。いやでもこれねこれ動画ね。でもでもどうです、待ってます。僕が見た時髪まだ普通だったんですけど、これいつ、これもキャラクター。いやこれはもう割と最近なんだけど。最近なんですか。もうしばらく社会に出る予定がないから。俺は聞いたところによると、ここで撮った動画は YouTube の検閲が入るらしい。ほぉ、それなんかだからずっと言ってたけど、マジなのかな。マジでだからちょっと厳しくなるらしい。ハリさんもダメだからしまったね、調子なんだよ。本当にしまったね。近くでこれ見れちゃった俺。いいんだよ、やっちゃえばいいんだよ。今からこれ燃やしてやる。ビデオ見させてもらったんですけど、うんうん、まあやれサンドイッチの重さがどうだどうだ。どうだよ、あのな、そらじゃあな、お前な、手ねもらってるくせしてな、何やサンドイッチやな、あいつとな、あのラジオ時とヒカキンはね、もうガキばっかりだからリスナー。どうしようもねえ。すいません申し訳ないです、ケンさん TV って言うんですけど。あ、ケンさん TV ね。初めて見かけたんで、すごいキャラクターの嘘だなと思って。いえいえ、どうもどうも、よろしくお願いします。ビデオ見てない。はい、あの、すごいとにかく面白い、見たこと、本当にこういうプロレスラーの、本当にでも本当にプロレスラーなの。そうそうそう、勉強足らないぞお前。ゲストに出てんのだろ。所属されて、あ、それね、言っちゃダメなの。あ、これこれお前ね、怒られちゃってね。言うな言うな。へぇ、お前は違うか。違うかって言われちゃったんだ。名前を出すなと。そうそう、へぇ、そうなんだ。それ言うと怒られちゃうんだよ。難しい。これカットだよ。これカット、カット。あああ、それもそれもか、それもか、ね、すっごい聞こえてるからそれ。他のに入っちゃう。あ、本当だ。あ、こちら、あちらさんのね、あちらさんもカットになっちゃう。そう伝えたい。すごいキャラクター。声がでけえな。面白いな。もう一回お名前なんなんですか。いや、俺はあのアカウントの、俺はね、あのプロレスリング柴田っていう名前で検索すれば出てくる。そうそうそう、出てくる。すぐ、うん。今アカウント停止中だけどね。そうなんですか。あれ、うん、そんな人がここにいるっていう、この YouTube の懐の大きさ、本当だ、ね、上り詰めたね。六本木ヒルズや今、はい、上り詰めたね。今日だって全然来てるって知らなかったもんね。普通にあのラウンジの予約して、あ、なんかそっか、ガジル今日やるんだってなって、あのまあ3人も来てしまった公式ブログ発見しました。あるだろ、あるだろ。2週間 YouTube アカウントアクセスしない記事になってるじゃん。そうなん、切ない。それなんか通報かなんか。そう、ヒカキンの本燃やしてね。ヒカキンの本燃やしたらさ、え、あれそんな、それしたらヒカキン信者がさ、みんな俺を通報するんだよ。あうん、すごい時代ですね。そうだね。右上だか左上のボタンポチッと押すと旗のマークですね。そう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 。僕も全然勉強不足ですよ。ヒカキンって方も どうなったか全然知らない。まあ知らなくていい、あれだから。知らなくていい、知らなくていい。怖いことに言うな。ボイスパーカッション、ボイスパーカッション、うん、エアロースミスと共演したよね。ガキ変えねえんだあいつ、貧乏だから。なんか口やっぱ。そういうこと、新しい切り口これは。じゃあ今回本売れたからお金ができて楽器が買えるってことで、ボイスパーカッション卒業みたいな、うん、なんかこの、うん、シンバルぐらいは買えるんじゃない。柴田さんまだあるんですか収録。そうなんだよ。あ、そう、結構まだあるんだ。あ、もう来いって、ジェットが来いって言われてた。すいません、ありがとうございます。じゃあ、お疲れ様です。頑張ってね、楽しみにします。おまん本当に使いづらいビデオな。